エルネストショーソン、終わりなき歌作品37は、エルネストショーソンが1898年に作曲した歌曲である。果てしなき歌、または果てしない歌とも表記される。ピアノ伴奏の他に、ピアノと弦楽四重奏による伴奏、さらに管弦楽伴奏も用意されているが、ピアノと弦楽四重奏の伴奏による演奏が一般的になっている。 象徴派の詩人シャルル・クロスの詩、野草曲に基づいて作曲された。独唱はソプラノ、またはメド・ソプラノによって歌われる。シャルル・クロス本作は、小村の不幸な詩の前年にあたる1898年12月17日に完成し、彼の最後の歌曲となった。この曲は、愛と海の歌と並んで、小村の最も人気があるとともに、重要な作品でもある。 彼の唯一のオペラ、アルティウス王はこの二つの作品の間に作曲されている。この時期、ショーソンはメーテルリンク、ジャン・モレアス、ポール・ベル・レーヌといった象徴派の詩人たちや、オディロン・ルドンやカリエールといった画家との交流が盛んになってきており、ショーソンの音楽表現が飛翔しつつあった。初演は1899年1月28日にルアーブルにて、 ジャンヌ・ロネーの歌唱によって行われ、曲自体も彼女に検定された。小村の研究家、ジャン・ガロワは、終わりなき歌は、愛を、しかも、特に不幸な愛を歌っている。オーケストラの深みから湧き起こる長い嘆き、原始の旋律に彩られた言葉をよく活かしている。緩やかな旋律の旋音、多様な転調とリズムの中断、以上の要素が一緒になってこの最後の歌曲を、 この音楽家の最上の作品の一つ、彼を最もよく見出すことの作品に仕立て上げていると評している。ラルース世界音楽辞典は文学的主題と音楽的構成も両面において、この作品の7年前に書かれた三部作、愛と海の歌より、さらに発展している。不幸な愛について長々と嘆く、この曲はゆっくりとした旋律の微妙な揺れの中で、 色彩感あふれる詩をはっきりと聴かせている。リズムの変化と頻繁な転調により、また、様式の厳密さと、その多彩な手法において、オーケストラ伴ソフ可曲の新しい道を切り開いていると解説している。7から8分。ボイスフリサネンツ、シエル・イトワール・モンビアン、エメソン・エアル・イム・ポートンとモン・カーデゾレ、ベンツ、 クボスプランティブスルームーア、ケボスチャンツ、ロッサニョールズシャームーアス、エイロントリュディレクジュムーア、レプレミアソアールキルビントイシ、モノアームフトアサメルシー、デフィエルデジュエヌ、ユーズ、プラススーシ、メリガーズエイテプリンツディー、アベ、イルミープリットダンセブロスナーベーミーバイサ、PRA、エスデシュブー、JEN、ユーズウングランドフリーミスメント、エプウィージュネセイ、プラスコメントイレディベヌーヌモンアマン、 ジュルイ・ディーザ、ツエム・エイムラス・アウッシロン・タンクツ・プーロス、ジュネ・ド・オメイズ・ピアンチャ、イーエヌセブロス、メイ・リュイ、センテント・サンカー・イテイント、ソン・エ・アル・エル、オトラ・マ・タン・サンズ・モア、ダウン・ペイツ・ロー・アントン、プイ・スク・ジュ・エヌ・アイ・プラス・モヤミ、ジュム・ーロ・ダン・エル・エイタン、パー・ミ・ル・フルール・スール・フラット・エンド・マイ、スール・ル・ボード・アリベイ、英雄・ベント・ジュ・ジュライ・サン・ノム、イエ・ヌレ・バン・ケラジュエル アテンディススーボン、エコム・イエヌ・ウン・ランセルドー、ドン・メッシュ・ブー・ディ・フイズ、英雄、ジー・アール・エドベント・ジュエム、アバンドン・ネライ、レ・ボナーズ・パッセス・バーサラント・ルーレ・ドゥース・ローア、シュール・モン・フロント、エレ・ジョン・クスベル・エム、イン・ラ・サーンと、エモン・ザイン・クロイラ、フリー・ミセント・スース・エル、イン・レイスメント・カーサン、スビア・エル、アトローント・デ・ラップ・サン、森はざわめき、空には、星が輝く私の愛する人は去っていった悲しみに、 打ちひしがれる私の心を持って、風よ、お前たちの嘆くようなざわめきと、魅惑的な夜、うぐいっすよ、お前の歌であの人に知らせておくれ、私は死ぬと。彼が初めてここに来た夜、私の魂は彼の思いのままだった。自尊心も何もなくしてしまった私の眼差しは多くの思いに満ちていた。彼は私をその震える腕で抱きしめた私の髪のそばに口づけをした。 私は全身が激しく震え、それから彼が、どのように私の恋人になったのか私は、分からくなった。私は彼に言った、あなたが愛せる限り私を愛してと、それから彼の腕の中でないとよく、眠れなくなっただけど彼は、愛情が冷めてしまって、ある朝に立ち去ってしまった私を一人残して、遠い国へ。私にはもう友人はいないのだから私は池に身よう。 投げて死んでしまおう水の下の花の間で眠ろう池の岸にたどり着いて、風を受け夢を見ているかのように、彼の名を呼ぶそこで彼をひたすら待ちながら、金色のシーを待とうかのように乱れた髪のままに、風のなせるままに見投げしてしまおう。過ぎ去った幸福が私の脳裏をかすかな光のように、よぎるだろうそして私は、緑の足の中に沈んでゆく。 そして私の胸は震えながらも絡みつく、足の愛部を去っていった、あの人の愛部なのだと感じるだろう。訳は三分的な訳。ありがとうございます。